友人の部屋に泊まり込むと、ほとんど必ずと言っていいほど、狭い場所に閉じ込められる夢を見た。しかも結構リアルで、手足を縮こまらせているしかない、スペースの暗闇で、こちらからは、どんなに叩いても、悲鳴を上げても、ピクリともせず、何もできないまま、どんどん酸素が減っていくのだ。いつも死ぬ寸前に目を覚まして、汗びっしょりで目を覚ましていた。ある時、その夢がなかなか覚めないことがあった。いつもなら、夢が覚めるあたりでも、自分はずっとその場所にいる。私はこれは夢だと必死に思い続け、どこかに体当たりして、ようやく目を覚ました。布団から起き上がって、ぜいぜい言っていると、変なことに気づいた。すぐ横のキッチンからかすかに物音がするのだ。しかも聞いてみると、なんとなく聞き覚えがある。私はそっちを向いて、状況を認識したとき、ゾッとした。物音